おい、ヒミコ、いいやついるぜ。おい、まさかいるのか？ワイルドウェイ。もちろん金と権力も。な。戦国時代の関東に一人、いいやつがいるのだな。戦国時代の関東の覇者、戦国ゴールド、火中ナンバーワン暴走、王道とらずや、とにかく強い、エリート、ワイルド、勝ったと叫び突撃する遠藤さんね、おなじみだ。ちょっと。イケメンだろ。バカ野郎。はい、こんにちは。正解はマナティーかも。鉄向きの謎の仮面。凌介です。今日は謎多き男、戦国時代の猛将、王女、綱重です。おい、綱重って一体誰なんや。テストのために簡単に説明。実は彼、戦国北条切っての猛将、次期八幡とせられた北条氏ナンバーワンの猛将です。はい、ではここで北条綱重を覚えてもらうためのテストの第1。勝ったと叫んで突っ込んでくる。はい、君でも決してバカ丸出しなわけではない。はい、第2、日本三大奇襲川越康成。1546年、北条綱重とてもとてもヤバい戦に巻き込まれていました。どれくらいヤバいのかと言いますと、絶対絶命。その内容は、北条綱重3000人、相手8万人。はい。完全ないじめ。でも、この戦で北条綱重、半年間も籠城に成功。さらに勝利。しかも、そのうち、あの戦国時代最強と言われた武田信玄に、綱重には敬服させられた、そのエピソードまで残っております。君に置けない男です。さあ、戦国北条氏の最盛期で大活躍した綱重が今回の主役です。では、行ってらっしゃい。北条氏とはとの出会い、北条氏ゲット、北条綱重、幼少は謎が多い。通説によると、あの今川義元の親父、今川氏近の家臣の福島松家の嫡男として誕生。実は福島一族なんです。しかし、1521年福島一族が武田氏に討たれた。やっべそう。ここで落ち降りた先は北条氏。助けてください。ねえねえ、マジ。そしてめきめき頭角を現す綱重、冬にずれ水沢のお気に入りに、すると最高の出会いが訪れます。なんと、その絵の恩人、水沢の娘。あ、娘かわいいな。ください。ねえねえ、マジ。こうして北条氏の仲間入りを果たす。北条氏ゲット。ただし、北条綱重の幼少時代の説は諸説あり。豆知識。実はこの戦国北条家、もともとは伊勢一族北条氏綱が改名した。親の初の戦国大名の伊勢宗帥北条早雲だ。さらに生まれは備中国、今の岡山県、関東ではない。なので改名の理由は、関東の名門北条を名乗ってイメージアップ、さらに関東社会の正当性の確保だ。次期八幡綱重、勝った勝ったの男。口前に黄色く染めた六尺九寸、約2メートルの旗に八幡、これが北条綱重のシンボル。そして八幡氏、八幡大菩薩、武神としておかれられた神様。つまり北条綱重は自分は武神の子孫だとアピールしていたわけなのだ。そしてこの次期八幡の旗、綱重出陣の意味。敵兵はこの旗を見ただけで恐怖したと言われる。北条五色灯台、赤、青、黄色、白、黒、この五色で北条氏の五家老衆が率いた精鋭部隊、五色に色分けされた北条精鋭部隊、この黄色を北条綱重が担当。戦闘スタイルは天皇教に関係なく、勝った勝ったと叫びながら突撃。勝った、てい。おい、シンプルに怖えぞ。豆知識。北条綱重は北条最強と言われる三代目当主、相模の師匠と称えられた北条氏康と亀年なのである。川越の一派の奇跡、日本三大奇襲と言われたこの一派、実は北条綱重が関わっていたのだ。おい、お前はどんな活躍なんや。おう、ひみこ、敵兵八幡に対してワイラは3000、川越城が攻められてから守ってたんや。何、いじめじゃねえか。しかし、この戦で綱重は半年の籠城戦に成功。そして、親分北条氏康が助けに来て、帰って、帰
ってなった。ちなみに援軍は8000人だ。相手8万だよな。お前すげえんだな。当たり前やん。この戦が王城の関東でのパワーバランスを決定づけたわけやん。最後に、はい、こうして北条綱重は北条氏綱を頼り北条姓を与えられ、全盛期の北条氏で活躍、直八番の旗を見せつけ、勝った勝ったの雄たけびで突撃、不気味な出現し、それはそれは最強でした。日本三大奇襲川口城の戦いでは素晴らしい籠城戦、一発で始めたで頭を切れる、まあ直八番の旗を見せつけて勝った勝ったで突撃したって言ったけど、なんか今想像してみたら確かに怖い。しかもクソ強いし、まあでもよくよく考えてみたら現代でも普通に強いやつよりも少し狂って強いやつの方が確かに恐怖を感じたりすると思います。とはそんな綱重が天正15年1587年に亡くなりました。豊臣秀吉に北条家滅ぼされる3年前のことです。73歳でした。北条家の最後に立ち会えなかったのは残念のように思いますが、逆にラッキーって思えるかもしれないですね。ラッキーアンラッキーです。それでは北条綱重まとめ、いや天国北条月ってのを猛将次期八幡と恐れられた。幼少時代はとても謎が多く、福島一族の出身、この後に打ったのは3000人で、8万の攻撃に耐え忍んだ奇跡の男、あの北条氏康とは同い年だ。おいこれ挑戦技巧川越予選、あれ嘘くせえよな。相手10倍だぞ、半人計算1対10なぞこれ。ああ実は川越予選は軍記物への記述に過ぎず、裏付ける当時の資料はほとんどないんだ。嘘ならぶっ飛ばすからな。ええ、おいおい、だが創作であれ北条の勝利には変わりない。その結果北条氏は関東地方の支配を安泰にした。さらに隣国駿河の今川義元、甲斐の武田信玄、高宗駿三軍同盟を推し、関東支配の安定化を成功させたんだからな。どやごちゃごちゃうるせえ、まだ練習。関連動画は概要欄だよ。概要欄から見てな。概要欄から関連動画あり。私ひみこ。Sorry.